おとといから降り続いた大雨の影響で、静岡市清水区では川の護岸がおよそ15メートルにわたって崩落しました。静岡市清水区の護岸の崩落現場です。駐車場の一部が崩落し、コンクリートが剥がれ落ちています。崩落が確認されたのは、静岡市清水区押切にある和田川支線の護岸です。今朝、近所の人が発見し、警察に通報したということです。護岸は高さおよそ4メートル、幅およそ15メートルにわたって崩れ、土砂がむき出しとなりました。静岡市によりますと、護岸の崩落はおとといから降り続いた雨が護岸の土砂に浸透したことで発生した可能性が高いということです。市ではすぐに現場の安全対策を行っていて、今後、応急工事を実施することにしています。